球人ども、この星は我らデスガリアンの最高のゲーム、ブラッドゲームの記念すべき100個目の星に選ばれた。泣け叫べ、俺たちの遊びを最高に盛り上げてくれ。いいぞ怯えろ、泣き叫べ、それでこそゲームが楽しくなるってもんだ。待て、俺たちはお前らみたいなのが大嫌いなんだよ。ちょ、レオうるさい。ああ、悪い。そういうことだからね、覚悟しなさい。覚悟すんのはてめえらの方だっての。まあ、覚悟する暇も与えねえけどな。なかなかやるじゃねえか。当たり前だ。おっと、まだゲームは始まったばかりだ。ここは一旦引かせてもらう。は？何言ってんの？あばよ！あ！おい、待ちやがれ！なんだよ、逃げんのかよ！まあとにかく会場のみんなが無事でよかったね。そうよね。よし、それじゃあせっかくだし会場のみんなに自己紹介しようぜ。私たちは10ラウンドからやってきたジュマ、アムです。どんな味でも分かっちゃう、味覚が鋭いっていうのかな。さっきも超美味しいケーキを食べてたんだよ。みんなよろしくね。セラよ、どんな小さな音でも聞き分けるわ、よろしくね。そして俺がレオだ。なんて言ったって俺の特徴は、うるさいって声が大きいだけなんだよね。だけってなんだよ、だけって。あとはタスクと地球人のヤマトがいるけど、どこに行ってるやら。あいつらデスガリアンが出てきたら真っ先に駆けつけろってな。とりあえず探しに行こっか。そうね。よし、それじゃあ会場のみんな、また後でな。まったく、あんなのがこの星にいるなんて聞いてなかったぜ。お困りのようだね。あ？なんだ貴様、何偉そうに上からなんだよ。まあまあ、僕はチームクバルの精鋭ミミクリ、よろしくどうぞ。あ、どうも。てかチームクバルが何の用だ。今回のゲームは俺たちチームアザルドが挑戦してんだ。てめえらの出る幕はねえぞ。まあ待ちなよ、ジュウオーザーのことも知らなかった君がそんなに意気がっても勝てないよ。なんだと？落ち着けって。ほら、なんだこれは。こいつは僕たちが開発したジュウオーザー捕獲用の銃、トラバサミさ。トラバサミ？昔から獣を捕まえるにはこいつが一番なんだってさ。なるほど、こいつで獣王者の動きを抑えてしまえば我らにも勝機があるということだな。脳なしの君でもね。一言多いんだよ。まあそんな便利な道具なら使わせてもらうぜ。よし、それでは早速やつらを探しに行くぞ。純なやつだな。獣王者なんて一人ずつ順番に消していけば簡単なのに。ねえ君、隠れてないで出てきたらどうなんだい。僕に気づくなんて君はなかなか鼻が利くみたいだね。お前デスガリアンか。いかにも、僕はミミクリ、君たち獣王者を消し去るゲームをやりに来たのさ。僕たちを消し去るだと？
ふざけるな。せっかちだね。やっぱり獣王者なんて一人だと大したことない。なんだと。そらよ、これで終わりだよ。獣王バスター、ヤマト、獣王イーグル。悪い、遅くなっちまったな。別に君を待っていたわけじゃない。そんなこと言わずにさ、一緒に戦おうよ。当たり前だ、僕たちは仲間だろ。惜しいな、あと一歩のところで。まあ、いっか。そんなことよりさ、君たちのお仲間が危ないかもしれないよ。え？ま、君たちとはいずれまた。ああ、逃げやがった。僕たちの仲間が危ない。なあ、タスク、レオたちはどこに行ったんだ。僕もまだ会えてない。そっか、じゃあ探すか。探すって、どこを。なんか心当たり。あ、ん、今日アムのやつ美味しそうなケーキ食ってたぞ。はあ、それがどうかしたのか。匂いだよ、匂い。タスクのその嗅覚で。どうだろう、アムの甘いケーキの匂い分かんないかな。こっちだ。さすがタスク、頼りになるね。ヤマト、タスク。ったく、どこ行きやがったんだよ。うん、しょうがない。今日は私たちだけで戦おっか。そういう問題じゃねえ。この非常時にのんきじと。どうした。なんか聞こえた。タスクの声、叫び声。え、助けに行こう。ああ、セラ、どっちだ。多分こっち。おっと、こっちは行き止まりだぜ。てめえ、さっきは尻尾巻いて逃げ出したくせに。尻尾を巻くのは貴様らの専売特許だろ。なんか余裕ね。こっちは仲間が危ねえかもしれねえんだ。てめえの相手は後だ。威勢がいいねえ。あ、なんだよそれ。危ない、しまった。サメ捕まえた。こいつ、頼もしいじゃねえか。この野郎、ちょろちょろすんな。セラちゃん大丈夫。セラちゃん、ほれよ。しまった、レオ。ほれ、で、雨。ちょろいもんだぜ、こいつ。叫んだところでどうしようもねえよ。こいつで決めてやる。波動攻撃。まずはこいつら3人を倒してやる。これでとどめだ。待て、なんだ。みんな待たせたな。遅えよ。ようやく揃ったようだな、獣王者。見ろ、貴様らの仲間はすでにこの俺様の武器トラバサミによって身動きが取れなくなっている。ざまねえな。なんだと。トラバサミはその残酷な罠として世界中から非難を受けてる道具だ。そんな名前を安易につけて、そんな風に笑ってるお前を俺は絶対許さない。うわあ、助け、
みんな頼む。いきなり殴るなよな。かくなる上は貴様もこいつの餌食だ。僕は自分のチームを勝利に導く。
それは当たり前のことだろ。そうじゃねえ。俺たちが言いたいのは、この星の生きとし生ける者たちを虐げ、苦しんだり悲しんだりさせること、それをゲームと呼ぶお前たちが許せない。人間を、動物を、命を何だと思ってやがる。下等生物は消えてもいいんだ。君たちなんて宇宙からすれば彼方の星の一つでしかない。むしろ喜んでよ、記念すべき100個目の星に選ばれたこと。ったく弱いくせによく吠えるね。どうしたら。どうにもこうにも力が入んねえよ。何かないのか。地球に生きる命を。会場のみんな、獣王者が危ない。みんなの声を合わせて頑張れって言って。せーの、もっともっと大きな声で。せーの。無駄なこと。何これ。元気が湧いてくる。会場のみんなの力が私たちに届いてる。すごい、すごいよ。一番大きな声で。せーの。こんな力僕は認めないよ。そっか、だけじゃない。会場のみんなだって一緒に戦ってる仲間なんだな。あとひと踏ん張り、一緒に戦おう。よし、みんな行くぜ。この星の生きる力だ。今度は俺だ。最後は私です。みんな受けんね。みんな一緒に戦ってくれて本当にありがとう。応援の声すっごく大きかったよ。俺も負けてらんねえな。あんたうるさいのよ。これからも一緒に戦おう。約束だよ。よし、それじゃあ最後はみんなと一緒に踊ろうよ。いいわね。おう、みんなもうバッチリ踊れるか。わからないところは僕たちを見て一緒に踊ってね。周りのお友達にぶつからないように気をつけてね。それじゃあ行くぜ。ミュージックスタート。ちゃおう。花
みんな、また会おうな。動物戦隊